さあ始まりました LE ピクチャーズ、今回はですね7月期期待の超大型ドラマことですね海の始まりの主題歌にバックナンバーが決定したということでですね早くももうヒット確実視ができるような陣容がですね、整ってまいりました。なんとバックナンバーは約9年ぶり月9に書き下ろしということでございまして、その新曲のタイトルが新しい恋人たちにに決定したということなんですよね。バックナンバーがフジテレビ系月9ドラマの主題歌を担当するのは、クリスマスの定番曲となったクリスマスソングでの2015年、5から9私に恋したお坊さん以来約9年ぶりと。新しい恋人たちには、そのクリスマスソングと同じく小林武史氏プロデュースによる書き下ろし楽曲となると。バックナンバーのボーカル&ギター清水伊織氏は、いつも誰に言うべきじゃないと閉じ込めている本当の言葉たちを海の始まりに登場する一人一人に引き出され、恥ずかしいくらい混じり気のない自分という名の一色で書き切った結果、新しい恋人たちにという楽曲になりましたと物語の登場人物に引き出された新曲の制作について明かしています。さらにドラマプロデューサーの村瀬健さんは、今回脚本の生方さんから設定のアイデアを聞き、このドラマの企画を始めた時から、主題歌はバックナンバーにお願いすると決めていましたと、最初からバックナンバーを起用したいと考えていたことを告白されまして、清水さんと食事した機会をきっかけに、やり取りを重ねたというところで、歌詞、メロディー、歌声、演奏、アレンジ、その全ての力によって父の思いだけではなく、もっともっと大きな、もっともっと多くの感情を内包する曲になったということでございまして、いやすごいね、この起用と言いますか。海の始まりは大ヒットドラマであるサイレントのね、制作陣が同じ座組でお送りするということで、まあ、そのサイレントの主題歌を務めたのがオフィシャルヒゲダンディズムということになっていました。なのでやっぱり国民的バンドをね、同じこのサイレントスタッフからのね、座組の海の始まりのスタッフ陣で、さらに送るっていうところで、国民的なアーティストでしっかりとねこのドラマを盛り上げるということになりますから、いやまあここはなかなかね外れにくいんじゃないのかなと。まあ SNS であったりだとか、まあこの TVer の指標であったりだとかっていうところを、まあコア視聴率なんかも含めて、まあここのヒットっていうのはまあ確実かなというふうに個人的には見ています。スノーマン目黒蓮さん主演の海の始まりは親子の愛をテーマにした完全オリジナル作品で、今の時代だからこそ伝えたい人と人との間に生まれる愛と、そして家族の物語を丁寧に描く、なのでやっぱりヒューマン系ですよね、ヒューマンドラマになっているのかなっていうところで、まあちょっとこう恋愛っていうよりも、まあこのヒューマン、人間と人間、人と人とのまあこう絆であったりだとか愛であったりだとかつながりみたいなところ、まあ親子の愛っていうところもそうなんでしょうけども、まあそういったところが非常にフォーカスされて、光を当てて書くのかなっていう気はしますね。村瀬健プロデューサーのコメントが届いています。僕は連続ドラマにとって主題歌は命だと思っていますと、今回脚本の生方さんから設定のアイデアを聞き、このドラマの企画を始めた時から主題歌はバックナンバーさんにお願いすると決めていました。伊織さんが紡ぐとてつもなく、繊細な感情を、とてつもなく美しいメロディーに乗せて歌い上げる曲が大好きで、それは僕がドラマという場所で目指そうとしている世界そのものだと思い、憧れのような気持ちでバックナンバーの曲を聴いていましたということで、僕はバックナンバーは弱い男が秘めている強さ、あるいは逆の強い男が抱えている弱さみたいなものを一貫して描いているバンドだと思っています。このドラマの主題歌は父の子に対する思いをテーマにした曲にしたいと考えた時、伊織さんがこれまで描いてきた、主人公が父親になった姿が、僕の中で浮かんできたのですと。サイレントでね、一躍急上昇、まあ、大ヒットをしたですね、目黒蓮さんが初の待望の月9初主演ということになりまして、さらに脚本が生方美久さん、そして風間大輝さんっていうのかな、監督、村瀬健プロデューサーのサイレントチーム集結と、完全オリジナルストーリーでお届けする様々な形の親と子のつながりを、通して描く愛の物語ということになっておりまして、まあ、もう陣容を見ればもうね安泰だなと、硬いなというところで、まあ、本当にこう勝てる、まあ、試合というかね、注目度でいうと、まあ、そういった見方ができるのかなと思いますし、まあ、何よりねオリジナルストーリーですよね。まあ、近年ねこの日本の、ドラマ界やですね、まあ、原作ものを扱うことによって、
生まれるリスクであったりだとか、まあちょっとこう原作者さんとのトラブルであったりだとか、まあ、なかなかね、うまく綺麗に終わるっていうことが、できなくなるケースっていうのも散見される中で、オリジナルストーリーだとやっぱりそこをね、きちっと、まあ、プロデューサーさんであったり脚本家さんとの、まあ、綿密なコミュニケーションであったりだとか制作っていうのが、まあ、はかどりやすいと言いますかね、原作者さんにこう迷惑をかけることなくとかね、まあ、いろんな意味合いでやっぱりこう円滑に、まあ、できるのかなっていう気もするので、まあ、オリジナル脚本で勝負するっていう作品、そしてそれが当たる、まあ、ビバンのようなケースもありますし、増えてきているので、まあ、その波に乗ってうまくこの作品も、まあ、成功に導いていかれるのかなっていうのが想定としてありますね。人はいつどのように父になり、いつどのように母になるのか、この時代だからこそ伝えたい親子の愛を通して描かれる家族の物語ということで、まあ、本当にこう父と母、じゃあいつなるのっていうことですよね。子供が生まれたから父母親になるのかっていうところであったりだとかっていうところで、本当にこう深い、まあ、重要なメッセージがありますし、まあ、本当にこう親と子っていうね、まあ、ある種こう誰しもが通る道というか、まあ、本当にこう子供は親がいないと、まあ、生まれてこないですし、親は子供を産むっていうね、親と子というこうある種誰しもがまあ共通して持っている、まあ、本当に人生のテーマみたいなところをまあ壮大に取り組むというところなので、まあ、本当にこう大きな話題だなと思いますし、まあ、そこを取り扱うだけの、まあ、この制作陣なのかなっていうね、そこの信頼感も、まあ、視聴者側にとってはですね、しっかりあるでしょうし、まあ、ヒットっていうところ、より大きなムーブメントを生み出す作品として大いに期待できるんじゃないのかなというふうに個人的な見方がありますね。こういった重ためなね、社会派な作品を扱うっていうことにあたってかなりね慎重にならざるを得ないと思いますし、まず何よりね、前例がないと視聴者としては期待感がそこまでね持てないと思うんですけれども、まあ、前作のね、サイレントという成功例があって、しかも、まあ、その成功の記憶っていうものが、そこまで時間を時を経ずにまた届けられるっていうことからですね、ある程度のこの信頼性みたいなものが担保されている、まあ、そういった状況があっての今回の海の始まりなので、そういったトライですね、安心してトライできる環境状況っていうのは整っている、まあ、これも一つのねヒット確実っていうね見方ができる理由の一つですね。主なキャストとしては目黒蓮さん、有村架純さん、伊豆谷らなさん、木戸大成さん、古川琴音さん、池松壮介さん、大谷忍さんという風になっておりまして、盤石の布陣でお送りされると、本当にね映画のような面々を揃えたなっていう印象がありまして、本当に誰一人として見劣りしない布陣ですし、個々のね存在感ありますし、こういった月9の超大作でそれぞれどのような演技お芝居をされるのか要注目でございます。気になった方はぜひチェックしてみてください。日々ドラマ映画情報を更新しております。チャンネル登録高評価していただけると大変嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。